地球の国全部行く。大阪万博終了まで2ヶ月を切りました。今回は万博に3回行って実際に入ったパビリオン30選をお伝えします。まず30選からのベスト3、次におすすめの海外パビリオン8選、日本の企業系パビリオン9選、最後にあまり並ばずに入れたパビリオン10選、合計30カ所のパビリオンです。ではどうぞ。実際に見て良かったベスト3。第3位はこちら、ブルーオーシャンドームです。海の蘇生をテーマに、海洋汚染問題の現状などを伝えるゼリージャパンによるパビリオン。印象的な3つのドームから構成されていて、ドーム A では巨大立体アートで水の一生や循環を表現しています。撥水加工された盤上を水が形を変えながら駆け巡る様は、まるで水が生きているよう芸術作品ですね。水が水滴に分解されたり、再び一つにまとまったり、ずっと見ていて飽きないです。ドーム A の屋根は竹の集成材が使用され、環境に配慮しています。ドーム B に進むと直径10メートルの球体シアターがあり、座って映像を見ます。映像のテーマは海洋。魚の群れやサンゴ礁の生態系など約7分間のフル CG 映像。画質は 8K に相当する解像度で非常に綺麗です。映像と音楽のみで言葉は一切ありません。海がプラスチックのゴミで覆われていく様子は言葉による説明がないので、よりリアルに感じました。生命が誕生して細胞分裂していく様子もあり、環境破壊と生命誕生と両極端の映像はかなりインパクトがありました。プラスチック自体は決して悪者ではないということで、ドーム B の屋根にはあえて軽くて強い炭素繊維強化プラスチックを使用しています。環境問題を写真と端的な言葉で表現しているのが刺さりました。ドーム C は再生紙の紙材などを構成材にしており、環境面に配慮しつつ美しいドーム形状となっています。海の課題や海洋保護の活動などの映像を座って鑑賞したり、環境を配慮したグッズや興味深い本を購入することができます。ドーム C は予約なしで誰でも入場できます。ガンダムの後ろ側すぐなので、ぜひ行ってみてください。第2位は電力館可能性の卵たち、未来のエネルギーをテーマにした体験型施設です。来場者は卵型デバイスを受け取り、映像と連動してエネルギーの歴史や未来を学びます。次に29種類のエネルギー技術を体験できるコーナーでは、それぞれの発電について学びながら実際に体験することができるので非常に楽しかったです。振動力発電、核融合発電、温力発電、卵型デバイスが光ったり震えたりして学びの成果を記録できます。約15分間いろいろな発電を体験した後、次の部屋へエネルギーの可能性について課題を含めて映像で学びます。最後の部屋は輝きエリア。LED と音響による幻想的な光のショー。室内全体の LED が輝いて圧巻のショーで感動しました。最後に卵を置いて体験した発電の数を確認。私は7つの発電を体験しました。お土産コーナーも充実していて、オリジナルグッズやガチャガチャもありました。愛子様も訪問された電力館、予約が取れたらぜひ。私が大阪万博で30カ所のパビリオンを見た中でナンバーワンはこちら、パソナネイチャーバースです。スタッフが並ばないでくださいと言っていますが、突然並んで良いですよと変わり、大勢が一斉に並び始めます。なので並ぶために入り口付近で待っていると良いです。この時は5分ほどでパソナ館に入ることができました。大阪万博全体で内容、充実度がナンバーワンとも言われているパソナ館、回転率が非常に良いのです。命ありがとうをコンセプトに掲げ、手塚治虫のキャラクター鉄腕アトムとブラックジャックが登場し、
し、映像と展示を歩きながら見ていきます。中でも圧巻なのは、鉄腕アトムを蘇らせるためにブラックジャックが iPS 心臓を移植してネオアトムを再生するところです。iPS 心臓の展示は世界初。本物の iPS 心臓と iPS 心筋シートを間近で見ることができて感動しました。5cm ほどの iPS 心臓は2億個の細胞から作られていて、よく見るとピクピクと拍動しています。必見です。iPS 心筋シートは実際に心筋症患者に貼って経過は良好ということで、すでに現代医療にも生かされています。カテーテル手術を体験できたり、未来の医療のあり方の展示など、大阪大学や民間企業協力のもと様々な展示があり、見応え十分です。最後にブロック状のスクリーンが動きながら、アトムとブラックジャックの物語がクライマックスを迎え、感動的。回によっては拍手喝采となるようです。私は7月までに3回ほど万博に行き、パビリオンは20以上見ましたが、このパソナ館がナンバーワンです。予約ができなくても回転率が良いので、パソナ館をぜひ見てみてください。土産物も充実しているので要チェックです。続いて海外パビリオン8選。まずはアメリカ館から。アメリカ館は大人気のパビリオンで、この日も2時間待ち。でも入り口まで行くと、英語ツアーは優先的に入ることができます。5月に来た時は、英語ツアーの案内だけでしたが、7月に来てみると、英語ツアーに関するお願いという掲示がありました。英語ツアーに関するお願い。英語ツアーに参加いただくには、上級レベルの英語力と理解力が必要です。緊急時の対応も含めて英語を十分に理解できる方のみ参加ください。英語ツアーに参加するには上級レベルの英語力と理解力が必要とのことです。ただ上級レベルの英語力の確認、テストのようなものはなく、スタッフに聞くと、どうぞ英語ツアーに参加してくださいと英語で言われました。TOEIC900 点以上とか、ハリウッド映画を字幕なしで理解できるなどの確認はないので、ご自身の英語レベルを考慮して英語ツアーに参加してみてください。アメリカ各都市の紹介動画、最後に出てきたのは、なんとあの日本人です。ロケットに乗って宇宙に飛び出す感じで感動的です。そして最後に月の石を間近で見ることができます。はい、ありがとうございます。Thank you。次の方どうぞ。37億年前の石になります。はい、ありがとうございます。どうぞ。続いてサウジアラビア館です。大阪万博2025の次、5年後、2030年の万博はサウジアラビアの首都リヤドで開催なので、次の万博を見据えて未来都市ネオムと持続可能性がテーマ。夜7時以降に行われるステージショーを見ることができました。巨大な LED スクリーンで未来都市ネオムのビジョンを紹介。
2030年のリヤド万博ではもっと具体的に未来都市ネオムの紹介があるのでしょう。次回の万博が楽しみです。最後にサウジアラビアのコーヒー、菓子などをいただくことができます。イスラム教では飲酒が禁止なので、コーヒー、デーツなどが充実しています。予約なしガールズが大人気のインドネシア館。実際に入るとコーヒー、内容も充実していました。インドネシアの熱帯雨林を再現。鳥の鳴き声などもリアルですね。次の部屋では巨大スクリーンと音響でインドネシアの自然や文化を没入体験。まるで熱帯雨林の中にいるような感覚になります。この円形展示はインドネシアの新首都ヌサンタラの展示。現在のインドネシアの首都ジャカルタの過密や地盤沈下問題を解決するため、カリマンタン島東部に新首都ヌサンタラの建設を進めています。今から20年後、2045年のインドネシア独立100周年までに完全移転完成を目指しているとのこと。壮大な計画に圧倒されました。次に伝統芸術バティックやガムランなどの展示。最後にインドネシア料理を提供するカフェ。インドネシア館は広くてかなり充実していて見応え十分。予約なしで入れますのでぜひ。オーストラリア館に入るとユーカリの森が再現されていました。ユーカリの木々が立ち並び、オーストラリア特有の自然環境を体感できます。香り、音、光の演出によりまるで現地で森林散策をしているような没入体験ができました。ユーカリといえばコアラの主食ですよね。外に出るとコアラの人形などコアラグッズがたくさんあるのでぜひ。奥に進むと没入型映像で森林、海、夜空などオーストラリアの大自然を体感できて感動の映像でした。オランダ館のテーマはコモングラウンド、共通の基盤、持続可能な未来社会を築くための競争の礎として設計されています。来場者はオーブ、球体を手にして壁につけて光らせながら進んでいく体験型展示。世界は神が作ったがオランダはオランダ人が作ったという言葉は国土の約4分の1が海面より低いオランダでは昔から水害と戦い開拓事業によって国土を広げてきたオランダ人の意地を感じます。私は2010年から6年間転勤でオランダに住んでいたので自然に立ち向かい共存するオランダ感感慨深かったです。オランダといえばミッフィー、土産コーナーにもミッフィーがたくさんありました。前回2020年の万博はアラブ首長国連邦 UAE のドバイで開催されました。館内は約200万本のナツメヤシの枝で構成された柱が象徴的。医療技術、持続可能な都市開発の展示などありましたが、ちょっと分かりにくかったです。ラクダミルクやデーツを使った UAE 料理が楽しめるレストランが行列で人気でした。隈研吾氏設計のカタール館はカタールの伝統的な木造船ダウ船をモチーフにした流線形の建築。伝統音楽のライブが行われていました。サッカーワールドカップ行きを逃したドーハの悲劇やドイツ、スペインを破った前回カタール大会など日本とも縁が深いカタール。海洋資源と最先端技術の融合ということで漁業、パール産業、再生可能エネルギーなどカタールの海に根ざした文化と未来への取り組みを紹介。最後の土産コーナーが充実していました。スペイン館のテーマは太陽、芸術、再生可能エネルギー。個人的にはスペインらしさを感じられず正直意味がよくわかりませんでした。イタリアと同様にスペインも芸術を前面に出してピカソの絵やベラスケス、エルグレコ、ゴヤなどの絵を展示できればもっと良かったかなと思います。土産コーナーではリオハの赤ワインやカバのスパークリングワインなどが購入できます。またタパス料理やスペインワインが楽しめるレストランはかなりの行列となっていました。
未来の都市は展示面積約3300平方メートルで大阪万博最大級のパビリオン。日立、KDI、IHI、クボタなど11社共同のパビリオンです。未来の暮らしを体験できる展示が中心で、映像と体験型で興味深い展示が多いのですが、万博のパビリオンというよりも各企業参加の見本市、展示会といった印象。たくさんの展示がありすぎて迷ってしまいます。クボタの未来の農業を体験するゲームに並んだのですが、1回のゲームで20分以上かかるとのこと。どんな農作物を植えるか、未来の技術の種類、協力する人材など、設定だけでかなりの時間。前のグループが終わるまで20分待って、自分も20分かかり、40分以上もかかるので、並ぶのをやめる人が続出でした。すべて体験したら、半日は必要な未来の都市はかなり充実していました。未来の都市は西側風の広場のさらに奥で、かなり遠く行きづらい場所にあるため、知名度が低いのが残念。比較的いつも空いているので、どのパビリオンも混んでいたら行ってみると良いでしょう。国際赤十字パビリオンは災害、紛争、医療支援など人道活動を紹介。奥のクロスシアターではガザ地区や東日本大震災などで活躍する赤十字職員のヒューマンストーリーを映像で紹介。最後のメッセージボールでは来場者が感じた思いを投稿し、大型スクリーンに表示。次の来場者へ思いのバトンをつなぎます。こちらは石巻赤十字病院に掲げられていた赤十字の旗。東日本大震災発生から1ヶ月間掲げられていたこの赤十字の旗は風雪にさらされ、擦り切れながらも全ての患者を受け入れるという赤十字の決意の象徴でした。土産コーナーでは脈々とコラボしたグッズが人気です。アーステーブル、未来食堂の一つがこちら。神戸に本店があるバームクーヘンで有名なユーハイムです。大阪万博のユーハイムでは50分3000円でバームクーヘン食べ放題のコースがあり、5000円コースはさらにミートパイとジェラートが食べ放題。さらに5500円コースはビールも飲み放題となります。店内は白を基調とした清潔感のあるデザイン。光が差し込む明るい空間で一人でゆったりすることができました。この白い店内はなんとバームクーヘン作りに使った卵の殻を再利用しているとのこと。万博らしくサステイナブルな作りで素晴らしいですね。食べ放題のバームクーヘンは人ではなく、なんと AI 職人テオくんが作ります。バームクーヘンを作っている人たちのことについても知っていただけたらなと思います。3台のモニターにご注目ください。まず最初に動画を見ながらテオのバームクーヘンの作り方をお勉強します。ここはただのカフェではなくユーハイムのパビリオンといった感じ。テオはユーハイムが約5年の歳月をかけて開発したバームクーヘン専用の AI 職人。動画を見終わると食べ放題の開始。50分間なので効率よく食べて飲む必要があります。まずはテオくんのバームクーヘンをいただきました。バターや卵、バニラの香り、口に入れた瞬間のしっとり感、甘さ控えめで最高。ビールとも意外と合いました。トッピングは生クリームといちごジャム。このトッピングも食べ放題です。ジャムはちょっと甘すぎかな。私はふわふわの生クリームが気に入りました。ビールが進んで2杯目、さらに3杯目をいただきました。テオくんによる2本目のバームクーヘンは焼きたてなのでまだ熱い。熱々の焼きたてバームクーヘンなんて普通食べることができないので貴重な体験。ユーハイムカフェ最高です。もっと美味しい感じなんですね。次に神戸牛が入ったミートパイをいただきました。外はカリカリで中に濃厚な神戸牛が入っていてうまい。神戸牛に対してパイ生地が多めでお腹いっぱいになりがちなので注意。そろそろ時間がなくなってきたのでジェラートをいただきました。万博店では味が6種類あってシンプルで濃厚なミルクジェラートボンタレンティが一番人気とのこと。でも私のおすすめはチョコレートと抹茶。超濃厚なチョコレートは感動のうまさ。そして抹茶もかなり濃厚で今までの抹茶ジェラートの中でナンバーワンの美味しさでした。合計14,000円ぐらいですが今回のコースだと5500円。約3倍近くも食べて
8500円も得しました。吉本笑い未来館は、吉本興業による笑いとエンタメのパビリオン、芸人によるライブステージのほか、笑いのオブジェの中に実際入ると操作できないゲームセンターはボタンやレバーがあるのに押しても何も起こらない。巨大ボタンはみんなで押すと何かが起こるかもしれない不思議なボタン。ネギが展示されていて近づくと問いが現れる。なぜネギなのかも不明。ちょっと不思議な現代アートのような展示がいろいろとありました。スカイドライブ社などによる空飛ぶ車の実機展示。予約ありの方は実際に乗って写真を撮ることができます。予約なしの場合は外側から見るだけですが、それでも空飛ぶ車を実際に見ることができて感動しました。電動モーターで動き、ヘリコプターよりも静かな空飛ぶ車。早く実用化してほしいですね。直径1メートル、輪島塗の地球儀が話題の夜の地球。石川県輪島市の37人の職人が5年かけて制作した一品で、黒漆と金彩のコントラストが圧巻。2024年の能登半島地震でも無傷だったことから奇跡の地球儀と呼ばれ、復興の象徴として展示されています。東京、ニューヨーク、ロンドン、北京などの都市風景を輪島塗パネルで表現した地図も興味深いですね。並ばずにすぐ入れるし、中は涼しいのでおすすめです。日本郵便が出店の郵便局では通常の郵便業務を行っています。万博郵便局でしか手に入らない限定記念切手セットが販売されており、脈々と日本郵便のポスクマがコラボしたデザインとなっています。また4月に発売されたこちらの全国版の万博記念切手も買えます。万博公式グッズ売り場は行列でかなり待ちますが、郵便局は並ばずに切手が買えますのでぜひ。物流の未来をテーマにしたヤマト運輸ではちょっと可愛い注意喚起シールを1人2枚までもらえます。1枚だけ存在しないシールがあるそうなので探してみてください。夢見る黒猫の世界ではリアルな毛並みの巨大黒猫が可愛いです。また未来の荷物受け取り体験では顔認証機能を使って宅配ボックスを開ける体験ができて、中には猫ちゃんたちがいます。基本空いていますのでよかったら入ってみてください。三菱未来館はジャーニートゥーライフ号で深海から火星まで旅する映像体験のパビリオン。数箇所で座って映像を見るのですが、個人的にはメッセージ性を感じられず、あんまりの感じで残念でした。次に、空いていたら入ってもいいかなというパビリオン10選です。インド館のテーマは、古代文明と未来技術の融合。ヨガ、アーユルベーダ体験ゾーンや、ガンジス川やタージマハルをモチーフにした映像演出など。モザンビーク館のテーマは自然と共生する暮らし。2階に上がると国の紹介の動画を見ることができます。インド洋沿岸の海洋生態系と漁業文化の紹介。木琴のような伝統楽器や特産品コーナーでは木彫りの伝統工芸品を買うこともできます。バングラディッシュのテーマは水と人の共生。ベンガルデルタの自然環境と気候変動への取り組み。手織り布やお茶の展示など。セネガル館のテーマはアフリカの鼓動と創造性。ダカールの都市文化の紹介や伝統工芸品の展示など。奴隷貿易の拠点となった負の世界遺産ゴレ島についてなど。アルジェリアのテーマは砂漠と知恵の国。サハラ砂漠の生態系と遊牧民文化。石油天然ガス産業と再生可能エネルギーの融合など。民族衣装や伝統工芸の展示などもありました。カンボジア館のテーマはアンコールの遺産と未来。カンボジアといえばアンコールワット。アンコールワットを再現した模型やクメール文化と現代アートの融合など。チリ館のテーマは地球の果てからの挑戦。スクリーンが四方を取り囲み、主に映像での紹介。ちょっとわかりにくかったかな。フィリピン館のテーマは島々の絆と未来。バハイクボ、伝統家屋を模した展示空間。海洋保護、災害対策技術の紹介。伝統衣装の展示など。AI フォトブースでは花や魚、サンゴなど南国らしい鮮やかなデザインと一緒に写真を撮ることができます。ベトナム館のテーマは伝統と革新の水上文化。主には自国の紹介。ベトナム料理バインミーが行列でした。最後にベトナム
ナムらしい土産物がたくさん売られていて人気でした。あるね。国際機関館のテーマは国境を越えて人類発展に尽くす ASEAN をはじめ複数の国際機関の連合パビリオン。ゲーム感覚で学びながらポイントをゲットするとプレゼントがもらえたりして楽しみながら勉強できます。以上、大阪万博に3回行って実際に見た30カ所のパビリオンの紹介いかがでしたか？混み具合、予約の状況は毎日変わりますので、なるべく並ばずにたくさんのパビリオン見学をしてみてください。以上、ご視聴ありがとうございました。